こんにちは。ウニアトリエの加藤です。今日はですね、前回の続き、手のデッサンですね、まだ途中まででしたけれども、これをもう少し推し進めて、完成させたいと思います。それでは早速行ってみましょう。あとそうですね、実際のこのね、カメラで見てる感じの方がちょっとコントラストが強いというか、影が濃いめに見えてる感じですね。肉眼で見た感じだとここまで影の感じが強くないというかね、暗くない感じに見えています。それでは、はい、こんな感じですかね。こんな感じで書き進めていきましょう。こんな感じかな。結構ね、光の当たってるところがこの辺り、この辺りとこの辺り、ここにも少し光が当たってますかね。それ以外は結構暗いので、思い切って影調子をつけていってみます。面の向きに沿ってタッチを重ねていく。前回言ったようなクロスハッチングですね。面の向きに沿って線を束にしてクロスハッチングで描いていく感じです。あと例えばこんなこうちょっとね骨が感じられるようなこういう関節の部分、ポコって飛び出てるような感じがする部分は少しねこう、中心から外へ向けてこう回り込むようなタッチ入れてみると結構立体感出たりすると思います。こんな風なタッチですね。面の向きに沿ってって言ってもいろんな向きがあるのでこんな感じだったりこういう向きだったり、方向に決まりはないんですけれども、自分でねこう工夫しながらどんな角度のタッチを入れたら、リアリティが出るかなって考えながら、いろんな方向で探っていってみてください。この探っていくっていうのがデッサンの面白みでもあると思うので、どういう向きですかってこう、ね、人に聞くんではなくて自分で探していく、自分の感じる向きを、どんどん探っていくっていうのがいいと思います。ちょっとね手前一番親指がね手前なのでそこを強調して描いていってみます。ちょっとコントラスト強めの表現になってますかね。実際はそこまで暗くないんですけれども、カメラで見た感じにちょっと合わせていこうと思います。あと形もね描いていくうちに違いというか狂いとか気づく場面出てくると思うんですが、その都度直していきましょう。今回の例で言うと親指の爪の角度、当初描いてた形よりもだいぶこう上向き、こんな感じですかね。気づいた段階で直していく、変えていく、躊躇せずに気づいた段階で直していきましょう。例えばこんな感じで、消すのは後回しですね。いつも言ってますけれども、先にどんどん書き加えていって後からいらないところを消していきましょう。で今ここまでですねだいたい 4B3B っていう少し柔らかめの鉛筆で書き進めてきているんですが、何 B がいいっていう決まりはないんですね。筆圧が強い人弱い人個人差あると思うので、自分の使いやすい硬さ柔らかさの鉛筆をチョイスしてください。迷ったら少し柔らかめがおすすめです。慣れてくるとね硬い鉛筆も使えるようになってくると思いますけど、最初のうちはどうしてもこう硬い鉛筆を使うと画用紙をえぐっちゃったりして後で消す時に厄介なことが多いです。なので若干柔らかめをおすすめします。はい、こんな感じでここの側面は比較的光がちょっとだけ入り込んでるのかな。少し明るく、この辺りね少し明るく見えてるかなと思います。
で今ねここのライン、形を少し細く薄くしました。でこれ前の形、前描いてたラインがこの外側の線なんですけれども、ここそのままね放置しておきます。残しておきます。消さずに残しておいて、どんどん先に描き進めていきます。意外にねこの後ろの小指とかのシルエット描いてみたらそのまま活かせるんじゃないかなっていう、そういう予想もあるんですね。目論みがあって、あえて今の段階では消さずに、後で使えるところはそのまま使いたいと。消さずに残しておいてもその調子が活かせるんであればそのまま残しておいた方が役に立つので、消すのは本当にね後回しにしておきます。ここはちょっと形が複雑ですね。手首が面の向きがねこう、手から手首へかけてちょっとずつ移り変わっていくので、ここは少し複雑な、手首がちょっとねじれたような感じに見えるような場所なので、よく観察して描いていきます。ハッチングの向きも場所によって変えながら追っかけていきます。でこの手首の筋なんですけれども、ここもなんて言うんでしょうね、こう、バッテンというか一本の細い線ではなくていくつかのシワみたいなものが重なり合いながら後ろの方へ向かってつながっていく、そんな感じのところなので、あまりこう一本の線に集約しすぎないで何本かの線に分かれて見えているようでしたら正直にそういうふうに描いていきます。あとねこう鉛筆のタッチの向きなんですが、どうしても皆さんこうね描きやすい向きに線をこう引いちゃうんですよね。描きやすい、例えば右利きですとこう左カーブは描きやすいけど右カーブは描きにくい。だけど実際は手首はねこういう風な向きでタッチが感じられているっていう場合には、描きにくいけれどもその向きにタッチを入れるようにしていきましょう。絵に合わせるっていうかモチーフに合わせる、自分のやりやすい方向で引くんではなくて、実際にそこにあるモチーフとか対象の角度に合わせてタッチは入れていくようにしましょう。描きにくいんですけれども、我慢してね、はい、この辺でちょっとねガーゼで押さえてみましょう。今回の例で言うと左サイドが少しこう影の仲間、右サイドは光が当たっている。で描きすぎたところは今度練りゴムを使って明るい色としてね、明るい色として白い線として描いていきます。例えばこんな感じで練りゴムの先端をよく尖らせて、先ほど鉛筆のハッチングの話しましたが、今度は練りゴムを使ったハッチングというかね、練りゴムで持って明るいところを線の束として描いていく。もしくはこういったところ、ちょっと押し付けたりしながら、常にこう面の向きを意識しながらですね、動かすようにタッチの向きを決めていくようにしましょう。で肌色っていうのは紙の白さに比べるとやっぱり若干少しこう暗めなんですよね。真っ白い紙と同等な明るさっていうのは多分ないと思うので、肌色の明るいところでさえも少し、紙に比べたら少し暗めに見えていると、固有色ですね、肌色っていう固有色を意識しながらタッチを重ねていきます。この辺ちょっと複雑ですね。少しタッチがこうまだらな感じに、ムラがちょっとできてきましたけれども、こんな感じで、手のひらのなんて言うんでしょうね、こうポコッとした部分を描いていきます。丸みを出していきます。
タッチを重ねながら面の向きに沿って変えていきます。あとそうですね、こうよく観察すると何て言うんでしょう、こう毛穴が見えてたり毛がこう生えてたりとかっていうのも、ある程度はね、ディティールをしっかりと追っかけていった方がリアリティが出てきます。あんまりやりすぎると結構えぐい感じになるので、絵のテイストに合わせてどこまで描くのかは作者が決めていってください。どうでしょう、こんな感じでちょっと形が手前から奥へですね、ハッチングを重ねながら、あとこの形の終わるところ、両線ですね、シルエットなんですけれども、それも描きながら若干変わってきました。手のね甲の形若干変わってきたかなと思います。こんな感じで、張りのあるところで少したるむところみたいな、まっすぐな線じゃなくてね、結構出っ張ったり引っ込んだりしながら有機的なつながりで手首っていうのはできているので、その辺よく観察しながらタッチを重ねていきましょう。だいぶ調子がついてきたかな。こんな感じでどうでしょう。結構ね手も疲れてきたんですけれども、もう一息ね頑張って仕上げていこうと思います。結構親指強調するのにね時間かけてしまいましたけれども、あと遠くの方はこの辺は少しシルエットで見ていこうかな。あまり全てを描き切るというよりも手前に対して奥は若干省略するくらいのねつもりでいこうかなと思います。でもこの辺はもうちょっと手数入れたいですね。あまり単純にならないように変化を見つけながら、形の変化を見つけながら関節とかもね、見逃さずに描いていきましょう。ちょっと指が太くなっちゃったかな。あと形直す時はね躊躇しないで、新しい形いい形見つけたら、直すのは厭わずにどんどんいい形に直していきましょう。あとそうですね、形の重なり具合なんかは、結構シルエットがね綺麗に見えるように、今回の例で言うとちょうど親指の向こう側に中指が来ていて、ちょっと爪が見えているかな。で人差し指の影がこの辺に少し映ってる。結構この辺は奥行き感出すのにシルエットで見せていきたいところかなと思います。こんな感じでちょっとこすってみましょう。でこの場合ガーゼだとどうしてもこう細かい部分調子つけられないので、擦筆も併用します。擦筆で持って必要なところをこすっていきます。光が当たってない日陰の部分ですね、思い切って詰め込んでいく、粉を詰め込んでいく感じです。結構ね擦筆も使い慣れると多用しちゃったりするんですけれども、影の中に限定してあげて、あまりね光が当たってるところには使わない方がいいと思います。やっぱりこうメリハリが重要なので、全てに使っちゃうとね、差がやっぱりなくなってしまうので。どうでしょう、こんな感じで。ちょっと影暗かったかな。で形整えていきます。境界ですね、エッジをしっかり立てて、バッグの紙の白さをしっかり生かしながら際を決めていきます。小指の位置がねなかなか決まらないですけれども、こっち側にしようかな。そうですね、こっちの方がいいかな。こんな感じで、
人差し指、中指、薬指、そして小指はこの辺ですね。この辺にちょこんと見えてる感じにしましょう。はい、こんな感じでシルエットで見ていきましょう。こんな感じかな。意外にこの辺暗いですね。はい、今日はねもうこの辺で一旦終わりにしようかと思うんですけれども、どうでしょうか。なかなか今日ねこれで決めたいと思ってたんですけども、もうちょいかかりそうですね。一旦この辺までで切り上げようと思います。はい、なかなか終わらないですけどね、こんな感じで、はい、こんな感じで、一旦ねここまでで切り上げたいと思います。はい、こんな感じで、はい、今日のところはここまででどうでしょう。それではまた。